在これよりファーストピッチセレモニーを行います。松山でファーストピッチセレモニーを行っていただくのは高校野球の名門松山市の済美高校出身お笑いコンビティモンディのお二人です。大きな拍手ありがとうございます。ピッチャーを務めるのはもちろん高岸博之、キャッチャーを務めるのは前田裕太。さあちょっとウォーミングアップしますかね。体が大きいですよね小木さんね。はい、肩慣らしもいいですか。ちょっと投げますか。はい、1球2球ほど、はい、ウォーミングアップ。あら、ウォーミングアップ出していきますか。これで150キロ出たらどうしましょうね。ウォーミングアップ、はい、今泣いてるんですね、感動のあまりに。目が光ってますね。いや、真面目だよ。高木さん、そろそろウォーミングアップよろしいでしょうか。真面目だよ。お願いします。よし、アウトローにバッて決めるぜ。あ、いいと思う。ウォーミングアップでこれもすごいですね。いいストレートですね。おお、両ベンチからおおという声も聞こえてきました。じゃあウォーミングアップはこの辺で、もう準備は OK でしょうか。高木さん、ちなみに目標の球速は何キロいきますか。いやいや、そんなアホな、あのスピード感対応しておりませんので、はい、いや対応してるかもしれませんけども。それでは170キロ目指して今の意気込みを聞かせてください。決まったところで、それではやればできるの思いを込めた1球に皆さんどうぞご注目ください。それではお願いします。おいと、シャッターオンが伸びてきましたけどもね、すごいファイアーボールでした。さあお二人、ネクストバッターサークルの方に来てください。さあ今のスピードはどんだけ出たと思いますか。さあ目標の170キロ出たのでしょうか。スーパーカラービジョンをご覧ください。138キロ。十分いいよね。いや、目標の170キロはいきませんでしたけども、いや本当に素晴らしいボールでした。はい、まず高岸さん、目標には、ね、170キロはいきませんでしたが、138キロ、あと32キロでしたね。神宮のマウンドで、この投げた、気持ち、感触はどうでしたか。そうですね、僕自体が怪我をしてプロの道を断念したんですけど、諦めずにやってれば、こうやってプロの選手のいる前でできるんだよって勇気を与えれたら僕は幸せです。みんな応援してます。みんなならやればできる。皆さん勇気をいただきましたでしょうか。はい、ということでファーストピッチセレモニーを行っていただきました、ティモンディの高岸さん、そして前田さんでした。大きな拍手を送りください。ありがとうございました。ナイスピッチ。すげえ球だった。ただいまよりメンバー表の最終確認を。